はい、どうも皆さん、こんにちは。今回、にゃんこ大戦争で、レアガチを引いていきたいと思います。今、ちょうど、彫刻レコ祭やってるんで、ちょっと待ってね。一つ言わせてもらうのが、これ、ルナー社出てるんですけど、昨日ね、ガチャ引いちゃったんだよね。で、取るの忘れていたと、バカタレ。なんで取るのを忘れるんだって感じなんですけど、見てください。猫缶639カス。何やってんだって感じなんですけど、ギガントトゥース引いていくじゃねえよバカだねって感じで、彫刻猫祭。これ、俺狙ってるキャラがいまして、もうね、超猫祭のキャラそんないらないんだよね。これでしょ。ダルターニャ、黒フォの新キャラルナーシャとかルーナもまあ狙ってますけど、そんな感じでいきたいと思います。ゴー。何が出るかな、何が出るかと。悲しい。猫ロッカーは悲しいよって感じで、今日もチャンネル登録と高評価できればよろしくお願いします。では、じゃあねー。